おはようございます。おはようございます。いやー、今日やってきましたね。今日は、3月某日、ただいまね、ホテル、京都某所のホテルに来ております。綺麗なタコ部屋ですからね。先日の、スリーズハードウェア、パソコンクラブ西山くん編に続き、今日はドイツ帰りの銀座ブルーシャツ有村くんの。いや、これ自分の回全然楽しめないですね。スリーズハードウェアはサイコロで出ための金額で買った中古機材のみで音楽を作る新感覚音楽制作バラエティ。統計も信じられないこの時代、目の前のハードのことなら信じてる俺たちの TTM 参加スタート。第1話、音楽は全て気合と気持ちの問題や。いやもう気持ちが楽、僕は。気味悪いよ。もうラジオ飛ばしまくる。西山くんにはもうね、しっかり仕返ししてもらおうかなと。かけたって飛べなかったら意味ないですからね。ひどい目にあった。獅子を束縛してここに置いておきたいやつ。束縛しても口はな。のそれはそうなんですが、今日は有村くんのね、かつて通っていた以前のねハードオフビーズで有村くんが散々こう悪口を言っていた。悪口ってもあれもちょっと語弊があって、オープンしたてやったんですよ、あの時のなるほどね。カツラ店はやっぱオープンしたてのハードオフは我々の求めるハードオフの魅力がやっぱないじゃないですか。小切れやったんで、汚くなってることを期待してるんですよ。ジャンクが増えて汚い商品があればあるほど助かるんで、じゃあ有村編あれですよね、これが出る頃にはニューアルバムが出るや出んやの。そうですね、いつ出るか分かんないですけど、編集早いですからね、父さん。言ってましたけど有村くんね、今回のそのニューアルバムの特典音源がまだないと。ディストリビューターの人に特典どうしますかって言われたんで、これこれでみたいな絶好の機会じゃないですか。でも分かんない、まだ分かんないんですけど、こういうことをするんでっていう話はして。しかも明日ね、同じ現場でライブということで、今日もう神曲ができたら明日ライブで投入。オケだけ作ってエディットして声載せて明日かけたいですけどね。そんなね、川山用ですかこれは。今日は見ての通りもうね、宿直スタイルなんで宿直スタイルやろうと思えばいくらでも。1曲じゃなくてもいいですよね。やばいな、朝まで曲作り続けるんやばい。じゃあとりあえずカツラ店の方に行ってみましょう。はい。でも有村君、そういえば今日はどんなん作る？どんなんってだってあるもん何があるか分かんないですけど、でも一個考えてんのはもうギター弾きたないんですよ。僕もともとこの企画聞いたとかにギターを弾こうと思ったんですけど、もうギター弾く線もうだるいんで、もうこいつがいらんことしたんで。すごいです。でもやっぱインザブルーシャツ有村のお箱とも言うギターよね、でも有村君のお箱っていやでもなんかそのギターを知られると鍵盤をリアルタイムで弾けるわけじゃないんで、だからできることがだいぶ限られてくるんですよね。そうするとやっぱシーケンサー的なものが欲しいんですよ。そうやな。てか前回はシーケンサーがなかったのがおかしいのよ。今回はほんま予算とシーケンサーがあっても買えないっていうのもあるからね。安価でシーケンス走る機材ってなんすか？リズムマシンじゃない？一番なんか値段的に技術的ですよね。あとはなんか組めるシンセですか、作曲機能ついてる。でもやっぱこの企画じゃないとよう買わんようなやつ買いたい気持ちもちょっとあるんですよ。せっかくやしね。京葉 D2 もある。俺やりたいのがホームセンターやりたいねんな。ホームセンターやりたいってどういう？人力オリゴールとかで。だからこの企画伸びしろやばいんよ。だから塩ビパイプを切って並べて、そう叩いてだって頑張ればカリンバとか作れますからね。そうカリンバとかは余裕やしさ。ホームセンターか。そう俺はちょっと夢持ってるね、ホームセンターに。でも僕はビビオ信者なんですけど、ビビオは枝切りバサミをガチャガチャやって、その音で庭でシーケンス組む動画があるんですよ。そういえばニューアルバムはもう完成して、あとは発売を待つのみって感じ？そうもう全て終わってというか、もう終わらせて特典考え中。そう、特典ぐらいですね、あとしなきゃいけないの。聞かせてもらったけど、今回はあれどういう立て付けでスタートしてんの？とにかく、アルバムのために全部作るって決めたんですね。前回結局昔のストックのいいやつ並べたっていう感じになっちゃったんで、やっぱアルバムを作りたいじゃないですか。で、完全に全部をゼロから作ったわけではないんですけど、もうアルバム用にするぞってことで。やっぱキャストオフが主軸。あれ最後にできたから、もともとやっててやっぱシングルっぽい曲がなかったっていうか、そのパンチのあるであれできたんで、もうアルバム出そうとして。キャストオフ良かったね。いろいろありましたからね。なんかこう怨念が発売コメントにもそう書いたけど、その言葉以下の何かやけど有村君は何かを伝えようとしてるっていう。断末魔、全ては断末魔なんですよ。なんか
そのなんやろ曲自体は待ってる方の曲やねんけど上物はめっちゃその早いんよ。うわもうなめっちゃそれはそうなんですかね16部で刻んでとかそういうなんですか学理的な話じゃなくってそのもっとバイブスの話バイブスあと情報の詰め方の感じとかさ確かにでもバイブスやのにめっちゃロジカルに積まれてる感じので俺がよく言ってるやっぱそのこう気合っていうのはズレで出てくるからそこがやっぱ有村君の持ってる良さみたいな。いやでもほんまに気持ち論者にはもう完全になってやっぱあれやろ流れ気合そうだ全て気合や音楽は全て気合と気持ちの問題やってなったんですけどいやこれはなんかもともと最初音楽始めたぐらいの時になんか西宝さんとかがよく若い楽器を集めて DTM 指導をしてた時期があって西宝塾時代ね西宝塾時代があったんですけどなんですかすごい曲を作ってるやつがどんな機材どんなテクニックを使ってああいう音を出してるのかみたいなところに興味があったんでなんか例えば EQ がどうだとかコンプがどうだとかそういう話を教えてもらうのを期待していくんですけどなんやあの人もなんか精神論の話がせんのですよ人をいっぱい集めてなんか何々がやばいみたいな話して岡田さんとかも言ったらそうでなんかやっぱだからなんでこの人たちはこう技術の話を特にしないんやろみたいなのを当時結構なんですかまあおもろいからいいんですけどなんでそっちじゃないんやろなっていう気持ちはちょっとあったんですけど今になってそれがやっぱ分かってきたっていうか別にそこでなんかそのなんつうの音がどうやみたいなそういう DTM テクニックを教わってても僕は全然良くなってなかったみたいなっていうか定石なんかないんですけど、なんかネットで情報を調べてるとなんかこのなんかマスタリングがどうやとか低音の整理がどうやとか位相がどうやみたいな話があってなんかそういうのを身につけないとなんか商業的なレベルに到達するような綺麗な曲って言ったらなんですけどなんですか商用に耐えうるクオリティのものができひんみたいなやっぱ思い込みを最初持ちがちじゃないですかそんなものはないんですよ本当。そして言うてる間に着きましたね。ちっちゃいですか目的地に近づきまはいした。到着で案内をーす。終了します。なんかここまでの久しぶりやな白ってるの京都からまあ京都のあれやんそうな外観条例みたいな。はいというわけでねハードオフ桂店に来ましたね今回からですねルールが変わりまして3 The Hardware のルールを説明しましょう。まずサイコロを振って予算を決定。サイコロの目に応じて1万円から3万円までの予算がその日の挑戦者に支払われます。挑戦者はその予算を持って指定の店舗で機材を購入。楽曲制作に必要な全ての機材をその予算の中で賄います。もちろん機材をつなぐケーブルや AC アダプターも予算内で購入。機材を買ったらそれらの機材のみを使ってスタジオなどで楽曲を制作。その日のうちに完成までこぎつけるというのが基本のルールです。ただし制作時に使うスピーカー、そして機材からスピーカーにつなぐケーブル1本は支給とさせていただきます。また昔の機材の説明書などをインターネットで検索するのも可能です。機材の買い方から曲の作り方、知ってる機材知らない機材、もしかしたら壊れてるかもしれない機材、様々な要素が制作を左右する最初から最後まで気を抜けないのがこの3 The Hardware。果たして今日も神曲は完成するのかしないのか、皆様お楽しみに。西山くん編を経て上限は3万円。サイコロをだから6面振ってもらうんで456は123とで1123は123ですかだから上限3万下限1万円でじゃあちょっと3万もらいましょうかね久しぶりに振ってもらいましょうかね。じゃあこれでねサイコロ振ってください。おいおあ4か4です4 1万円1万円やったやったざまあ見ろじゃあまあもういいですよ1万で知りませんけど頑張って桂店ほんとまあちょっとこれからね中行きますけど結構でかい数字してて喜んでもうたわあ1万ですゴーサイコロの神が有村くんに与えた予算はくしくもシーズン0の西山くんと同じ1万円。思い出深い京都の地でインザブルーシャツは機材を揃えることができるのか。最近の僕はクラシックギターを手に入れて暇を見つけては触っています。次回もお楽しみに。